でもこの作品を見て八木さんの美しさにうっとりする女子たちがたくさんいましたけども、こう美しさの秘訣教えていただけますか。美しさの秘訣うわ、でもやっぱり僕は本当に毎日がすごく刺激的で、何よりやっぱ楽しいので、なんか自分が本当に心から楽しいと思える一日一日を過ごすことができたら、なんかそういった自信にもつながるし、自分が一番よく見える自分になれる秘訣なんじゃないかなと。それがそうだと思います。ストレスをためない、ストレスをためない、何事も楽しむ、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。そのトロフィーはどこに置くとかもう決まってます？どうしようかって何も考えてないなかったですけど、やっぱ美しい彼スタッフの人にちょっと聞いてみたいと思います。どうしましょうって、いや僕のショーではないので、やっぱり皆さんに聞いてどこに置くのが一番いいのか、はい、ちょっと話し合いたいと思います。ありがとうございます。ありがとうございます。